して3つの紹介に参りたいと思います。日大の道夫ちゃん、よろしくお願いします。はい、大きいを10ピンズ盛り上げていきたいと思います。では今日は兄弟で登場してくれてますよ。まずは弟くんからです。お名前をお願いします。はい、安田義人くん、何年生ですか？2年生です。好きなサッカーチームを教えてください。ジェフです。はい、ではジェフの中での好きな選手は？高木俊選手です。ゴールキーパーの高木選手、どんなところが好きですか？去年の大好きになった。はい、将来の夢も聞かせてください。ジェフのサッカー選手になりたいです。どんなプレイヤーになりたいですか？夢を頑張ってください。2015年のジェフに期待することは何ですか？よろしくお願いします。全勝で J1 になるのを待ってほしい。一生懸命応援してください。ではではお兄ちゃんいきます。お名前どうぞ。越田美月です。美月は何年生ですか？5年生です。好きなサッカーチームを教えてください。ジェフロナイエット市原千葉です。中で好きな選手は誰ですか？森本選手です。どんなところが大好きですか？去年森本選手がたくさん点を取っていて、今年もたくさん点を取ってほしいからです。しましょう。では美月くんの将来の夢も聞かせてください。